土曜日からいよいよ始まる夏の新潟開催。この日の開催で注目したいのが6レースの豊坂特別ルージュスエルテ。通算で5戦2勝、鮮やかなスピードを持つ快速牝馬。特に3走前の1勝クラスでは上がり2波論を 10.8 から 10.8 と強烈なタイムで圧勝。さらに前々走のクイーンカップでは出遅れながら3着と持っている能力は重賞クラス。しかし不器用な面があり、前走のニュージーランドトロフィーでは8着と大敗。ゲートに課題を持ち、器用さに欠け、融通性に欠ける気性が欠点。しかしスムーズであれば間違いなく能力は上位。そしてゆったりと競馬ができる広い新潟コースはこの馬にとってプラス材料。春からどれだけ成長しているのか楽しみなルージュスエルテ。ここなら間違いなく馬券対象内です。